それではですね、早速先ほど説明した脆弱性がどんな感じで刺さっちゃうのかっていうデモをしたいなというふうに思っています。これ今共有している環境がどんな環境なのかというとですね、まあ、ペンテスターとか、まあ、OSCP 受験者おなじみのペンテスターへのディストリビューション、カーリー Linux をバーチャルボックスにこう入れたてほやほやみたいにしています。特になんか新しいツールとか入れていません。この中に、まあ、GitHub で公開されてしまっているポックの一つ、 C コードで書かれたポックの一つを送ってきているような状態です。対してですね、ターゲット、今回の脆弱性が刺さるかどうか実証するマシンなんですが、バルーンハブのポックから持ってきている、まあ、TIKITKI っていう名前の Linux 部分2のマシンに SSH 経由で入っているような状態です。この OSディストリビューションとかのですね、バージョンを見てあげると、20.04.1LTS というふうになっています。で、これメジャーバージョンとしては現在でもですね、継続してメンテされているようなバージョンになっています。ここからさらにですね、コンキットの脆弱性が発表されたので、パッチが当たってマイナーアップデートがされているような状態になっています。で、今回に関してはまだパッチが当たっていないアップデート前のバージョンというふうになっています。じゃあ早速ここに対してこのソースコードを送りつけてあげてみましょう。はい、こんな感じですね。このコードの中身を、まあ、ちょっと悪いことが考える人いないこともないと思うので、あえて説明、中身を見せて説明することは避けますが、大体ですね、30行ぐらいのコードになっています。で、とても簡素なもので、まあ、普通に可読性とかもめちゃくちゃ高いような内容になっています。こちらをですね、対象の環境で、まあ、GCC とかが、コンパイラが動くのであれば、環境だと動くんですね。コンパイル、バイナリの形としてコンパイルしてあげます。はい。で、まあ、この、こんな感じですね。ここですね。まあ、今、ポップっていう実行ファイルもあるので、実行してあげると、なんか簡素なシェルが返ってきます。これ ID を見ると、ルートになれちゃってますよっていうところですね。これになっちゃうと、もう、いろんな人たちのユーザーのですね、パスワードが見れちゃったりとか、エトスペシャドウとかですね、パスワードが格納されていて、普段見ちゃいけないようなファイルとかも見れちゃったりします。まあ、ちょっととても簡単なデモになってしまったんですが、ホームキットどれだけ恐ろしいかっていうところですね。こういう、なんだろう、攻撃者的な目線で見たユーザビティの高さというか、新しいマシンに対しても簡単に刺さってしまうっていうところ、ここはちょっと怖いかなというふうに思います。こんな簡単にルートが取れるっていうのは、やっぱりすごい衝撃ですね。それこそ、さっき言った教育課で、まあ、OSCP 教えてるっていう経緯で言ったらですね、OSCP の、そのラボマシンとかでもですね、こういう形で任意のバイナリー落としてきて権限昇格するみたいなフェーズがあったりするんですが、そこでですね、使うバイナリって基本的にこうマシン自体をこうメモリのこう深い部分に入り込んでいって壊しかねないような操作をして最悪壊してしまうみたいな、まあ実際クラウドで浮いてる VM なので壊しちゃったら再起動すればいいんですけど、そういう使いづらいものっていうのが非常に多いんですね、ローカルプリベートエスカレーションのバイナリー。やっぱりそこを経験した上でこれを見ると本当に怖いなっていう実感がすごく湧きますね、はい、なるほどですね、はい、なるほどですね。でもこれ結構安定してるポックかなっていう感じがするんですけども、はい、これ例えば通常環境において緩和策としてはどういうもの、まあ、サーバー管理者であったりそういう人たちはどういうことをするのが、はい、まあ、必要なのかなっていうところをちょっと教えていただけますか。いろんな環境を運用されている方々がいるので一概にはちょっと言えない部分っていうのはあるかもしれないんですが、本当にまずい、その応急処置しなくちゃいけないという状態だとですね、何をすればいいかっていうところなんですが、まずさっき言ったその PKXEC にルート権限でもその SUID が立ってるんですが、まあ、そこを無効にしちゃえば、まあ、刺さらないということは論理的には言えると思います。まあ、どういうふうにやるかっていうとですね、こういう感じで、sudo chmod0755 ってやって、
こういう形でですね、ユーザーの SUID っていうのをですね、この CHMOD の0というところでですね、この SUID っていうのを無効にできるんですね。で、これを使うとですね、ルート権限を引き継がないという形になってくれます。S っていう文字が立ってないっていうのが分かるかなというふうに。ですが、これはですね、あくまでも応急処置っていうものです。当然ですね、PKSec が なぜこの SID 立ってるかっていうと、まあ、システムのその運用上、やっぱり必要だと考えられてるから、オンになってると考えるのが、まあ、妥当なわけで、それが立ってないとなるとですね、やっぱりちょっとうまくいかないことが、サービスの運用上出てくる可能性もあるので、これはあくまで応急処置と捉えていただければなと思います。ちょっと試しにですね、さっきのポップっていうのを刺してみると、刺さないよっていう出力が出るのが分かるかなと思います。この UID に関係してるなっていうのも分かるかなと思います。でですね、もう一個、非常に一般的な対策なんですが、まあ、アップデートしてパッチを当てましょうというところですね。現在、主要なディストリビューション、まあ、Red Hat 系統のディストリですとか、まあ、Ubuntu Debian とか、それ系統の、まあ、ディストリビューションに関してはですね、この脆弱性に関するパッチっていうのは、もうすでに配布されていて、アップグレードしてくださいというアナウンスが出ているので、まあ、そちらに随時対応していただければなというふうに思います。ありがとうございます。まあ、ただ一般的には、そうですね、アップデート、まず可能かどうかっていうところ、大手さんの例えばベンダー契約結んでいるところであれば、こちらに関してアップデートしても大丈夫かどうかっていう情報、結構これに関しては、いろいろなベンダーさんが対応を進めていらっしゃるっていうところもありますので、契約結んでいらっしゃる方であれば、まあ一旦そういうところにお伺いいただくというところ。で、個人でだったり自分でもう完全にマネージしている環境であれば、まずアップデートできるかっていうところを検証いただくというところ。で、まあ、最後、どうしても例えば自分の環境を完全にマネージしている環境だけど、もうディスコンしちゃっていて、どうしても無理だという場合、もしくは、メーカーさんの方からもまだ検証できてないんです。でも、どうしてもこれは防ぎたい等々の場合は、リスクを承知で、まあ、SID ビット落としてあげるという話になります。ただし、こいつのビットを落とすとですね、結構いろいろなところに影響が出る可能性がありますので、まあ、最後の手段という本当に自分で検証をして問題ありませんとなったときに最後選ぶというふうな手としてちょっと選んでいただければいいかなというふうには考えております。これ余談で聞いてみたいんですけど、先ほど結構デモさささっとこういろいろと見せていただいちゃったりしたんですけども、まあ、なんなら私がちょっと見たいんですけどって言ったらもうスッと出てきたんですけど、例えばこういうものっていうのはやっぱり OSCP なりやるってなったら、もう自分で常日頃から検証なりしているようなものなんでしょうか。割と特にこういうローカルプリビレッジエスカレーションに関しては、その環境で刺さるかどうかっていうのですね、さっきみたいな環境作って試すってことは結構あるかなと思いますし、やっぱり公式側が提供している環境も結構潤沢なので、そこを練習するだけでもこういう情報にキャッチアップする能力っていうのはすぐつくんじゃないかなと思います、はい、なるほどですね。攻撃をする人以外にも、まあ、ちゃんとシステムを守るっていう人たちに対して攻撃の視点というか、ね、どういうふうな攻撃があるんだっていうふうな情報を得るっていう目的でもこういうふうな、まあ、先ほどありましたけども公式が提供しているような、まあ、VM であったりそういうものっていうものを使いながら、まあ、学習を進めていくっていうところがやっぱり大事なのかなっていうのは先いろいろと伺いながらずっと思ったりもしました。僕は今こうやってなんか流暢に喋ってますが、まあ、結構これ以前の前職はですね、全然 SIR とかで全然関係ない開発をしているところから自慢げですがここに至れたので、皆さんもですね、ちょっと OSCP 未経験からこう頑張って取るとこれぐらいの感じになるのかなっていうイメージは持っていただけたかなと思います。ぜひですね、 OSCP の取得ご興味ある方は ELI アカデミー経由でですね、いろいろとちょっとライセンス買えないかとかサポートしてくれないかっていうところですね、ご連絡いただければ大変ありがたいなというふうに思います。ありがとうございました。では本日はですね、ELIアカデミーのイデアさんをお迎えしてポリシーキットを悪用した、まあ、脆弱性、まあ、ポーンキットですね、こちらについてデモを交えてその脅威と対策についてお伺いしました。では本日はありがとうございました。ありがとうございました。
チャンネル登録よろしくって。この辺出るんですかね。こう古いですよ、これ。